皆さんこんにちは、大阪です。こんにちは。今日はですね、昨日来た、通達の解説をしていきたいと思っております。日本語で来た通達を、まあ基本的には僕は読んでるんですけれども、彼にもインドネシア語で、配信された通達に関してまあね、ちょっとね、見たり聞いたりね、してもらってはいるんですけれども、はい、そういった情報をお伝えしたいと思います。それでは本日もよろしくお願いします。よろしくお願いします。まず、最初に、まあ領事館からね、昨日また2通メール来てるんですけれども、そのうちの1つで、検査についてね、書かれてるんですよね。で、その、まあ、少し前に、少し1日2日前に来たメールでも、まあ、出てたし、僕も話題にしてたんですけれども、バリ島へ、移動してくる際に、どれぐらいの期間の PCR 検査、アンティゲンテストね。はい。アンティゲンテストの有効期間があるのかっていう話なんですけれども、まあ、やっぱりコロコロ変わるなっていう感じだよね、風で。そうですね。でね、領事館からのメールを見るとね、結局他の島からバリ島へ来る場合なんですけれども、はい、飛行機で来る場合は PCR 検査だったら2×24時間以内の PCR 検査って出てるんですよね。はい。で、アンティゲンテストの場合は、今度 1×24時間って書いてる。はい。この間、違ったじゃないかなと思って。そうですね。もう1日2日で、やっぱり、時間の短縮が結構されるんだなと思って、すごいびっくりした。はい。ね、結局ね、これだけを見ると、まあ、PCR 検査って金額そこそこするじゃん。そうですね。ね、どうしてもね。そう考えると、アンティゲンテストのスピード感っていうのは、どれくらい、まあ、あるかって言ったら、検査して1、2時間後にはパッと出るって感じだよね。検査して、あと何時間ぐらい出るんじゃないですか。すぐ出るよね。だって、空港にもあるぐらいだからね。そうですね。まあ、1時間もかからないのかな。かからないと思います。ね、ちょっとスピード感持って、はい、検査結果って出るし、金額もね、比較的安く抑えれてるからね。そうですね。なので、もう PCR 検査を受けるっていうよりは、もう空港に行く直前とか、空港内での検査ブースとかがあるから、そこで受けた方がもう早いねって話だよね。そうですね。特に飛行機でね、来る場合はね。そこがポイントなになってるんじゃないかなって感じます。結局ね、1日っていうところがね、ね、結局他の病院のところで前日に受けたとしてももう間に合わない可能性あるからね。そうですね。で、まあ前日に受けてっていうところで、なおかつ言えるのは、ここの、文章では 1×24 で出てるのよ。多分だからその表現からいくと日にちが変わっちゃうとダメなんだろうなと思ってるんだよね。それだったらそこ 1× って書かなければ24時間でいいじゃん。そうですね。ね、昨日の前日の、例えばお昼に受けたら翌日のお昼までっていう表現でいいと思うんだよね、本当はね。でも 1× って書いてるってことは当日しか有効じゃないんじゃないかっていうね、その日だけだよっていう感じだと思うんだよね。それを意味するためにわざわざ書いてるんじゃないかと予想されます。はい。次に社会活動制限についてだよね。はい。これはね、カデと話してて結構ね、こう話しちゃったところだよね。そうですね。で、3日ぐらい前のね、ニュースのね、発表だと、はい、事業所、ショッピングモールとかレストランとかもそうなんだけれども、はい、それを見ると、夜の19時までって書いてたんだよね。そうですね。最初のね、一番最初に出たやつはね。うん、で、なおかつ、そのエリアっていうのは、バリだとね、バリだと、電波サール市、
とバドゥンケン、この2つだけですよっていう話だったんだよね。最初はベースベイビーですね。ね、ベースベイベーとしてね。そうですね。で、その該当エリアが2つだけですよって話だったんだよね。そうですね。それが、まあ、昨日、一昨日と、昨日か、はい、昨日になってメールがまた来て、ギャニャールド、どこだっけ、あ、タバナン、ギャニャールド、プルンゴンです。ギャニャール、タバナン、プルンゴンって感じに、テンパサールとバドゥンのくっついてるね、ちょっと上の方のエリアもね、はい、該当になりましたよって話なんだよね。そうですね。そうなるともう、パリのほとんどだよね。ほとんどですね。ちなみに彼の出身のっていうかね、田舎のさ、はい、なんだ、ジュンブラナ、ジュンブラナ、あのヌガラ、ヌガラは該当してないんだよね。大丈夫ですね。まあ政府っていうか ね、うん、そうですね。もともと夜遅い時間に遊ぶ場所がないのかな。あるんですよ。ある、あるバカにしすぎ、うん、あるんです、 あるんだけど、一応今のところはルールとしてはなってないよ。なってないですね、うん、で、例えばそこの、まあ、こういうふうなプレスリリースが出てないけれども、うんうん、そのエリアでなんか言われたりしてるのかな、出ていかないでくださいねっていう、こう口コミっていうコミュニケーションってなるのかな。ないですね。あ、それもない。ないですね。まあ純粋にじゃあないよってことなんだね。そうですね。今はペースベイベーとペーペーカーエムはちょっと違うんですけれども、うんうん、ペースベイベーみたいな活動は許可しませんじゃないですか、うんうんうん、だから早い時間とか、うん、仕事も何パーセントでしてくださいっていうじゃないですか、うんうん、ペーペーカーエムっていうのは、うん、それがなんかなんていう禁止はないんですよ。うんうん、だけど時間だけで、うん、早く、もうちょっと早くですね、うんうん、例えばいつも10時なんだけども、うん、9時になりますって感じです、うん、そうだよね。それでさっきニュースが書いてます。そうだよね、うん、だから19時っていう話だったのが、まあちょっと緩くなって21時になったんでね。そうです ね、 ね、だからそこで違います。 SPB とペペカエンですね、うん、ああそっかそっか、そこはもうちょっと緩い、緩くなったっ、緩くなります、なったってことなんですね。そうですね、うん、まあバリに住んでない人は分かりづらいと思うんだけれども、ケニアールと言ったら有名なところで言うとどこのエリアになるかな。まあウブドと、ウブド、マースとかチェロクとか、あとかが入ってくるよね。そうですね、うん、で、あと、クルン君、クルン君はどういったところになるのかな。クルン君っていうのはヌサパニダとかヌサレモマとか。ああ、そうかそうか。それがクルン君ですね。あ、じゃああれだ、離島も入ってくる、うん、島も入ってくるよって感じだね。そうですね。そっかそっか。で、タバナンっていうと、まあタバナンはタバナンか。タバナンはタバナンですね。そうだね。タバナンは例えばあそこあれ、なんていうの、ライステラスみたいな感じあるんですか。ああ、そうだね。うん。それもタバなんです、ね。タバなんだね。世界遺産になってるね。世界遺産のところですね。うん、タバなんだね。で、まああとタナロットとか。あ、タナロットとかね。タバなんですね。あ、タバなんだね。うん、あ、そっかそっかそっか。まああそこにね、そんなに21時までとか言ったりしないと思うけどね。そうですね。うん。うん、まあ夕日がね、完全にね、サンセットしきったら。で、真っ暗になったらもう帰った方がいいかなって感じにはなるね。観光だったらそんなに、うん、邪魔しない感じですね。もう9時ぐらいもみんな帰ってくるじゃないですか。あ、そうですね。うん、まあでも住んでる人もいるからね。そうですね。うん、そう考えると大変だなと思うよね。そうですね。うん、あと場所によってパサール、はい、パサールの対応も違うみたいなんでね。そうですね。場所によってはここの市場とここの市場はずっとやってて問題ないですよっていう市場もあれば、時間制限で朝の何時から何時までやってくださいっていうところもあったり。そうですね。それは自治体っていうかね、各エリアによってね、対応が違うかなっていうふうに印象を受けてますね。はい、結局あれだよね、国からこういうふうにしてくださいっていうのと、あと個別の対応っていうのが少しずつずれてるっていう印象あるよね。ありますね。うん、場所によるんですよ、ね、場所によってね。そうですね。うん、最初ね、バリ州は9日からやるよって言ってたのに。そうですね。実際その各エリアはさ、うん、今日ね11日からやるよって言ったりね。そうですね。ね、対応がずれてるなって思うし。そうですね。うん、今のは
必ずやってくださいないんじゃないですか、うんそうだね、例えばだって今ジムラナ県とか、うんうん、ギアブレレンシガラジャ県とか、うん、あとカランサン県とかまだそれなってないんじゃないですか、うん、それ必ずやってくださいってないんじゃないかな、うん、なんかただねなんだバドゥン県に関して言うと、はい、レストランの方でルール守んないとライセンス取るよっていうふうに言ってるんだよね。あります前、ね、前聞いたんですよ、うん、そうだよね、うん、特にバドゥン県っていうかねそのレギャンとかねクタとかスミニャクとかあるようなエリアは、はい、ちょっとレストランとかに対しては対応が厳しくなってるなってイメージがあるよね。そうですね。特にさそのエリアってさレストランっていう名前なんだけど本当はクラブなんじゃないのかっていうところが多いからね。ありますね。ね。で朝のスタート時間も朝8時からって書いてたところがあるし他のエリアに関しては結構朝の時間で書いてなかったりするんだよね。そうですね。で日本でもさちょっとまあ10年ぐらい前かなもうになるんだけど朝から営業してるクラブとかもあったんだよね。そうですか。本当はルール上本当12時とか1時とかに閉めなきゃいけないんだけれども朝6時からもう一回スタートするとかあったもんそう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 、ね、そうすると朝だから、はい、夜の深夜営業禁止ですよじゃないに該当しなくなるんだよね。ああ分かる分かります分かりますそれで。だからクラブってなんか特殊なイメージがあるんだけれどもその間朝1時とかね2時1時ぐらいまでかなでクラブで遊んでてその後一回レストランに行くの。で普通にご飯とか食べてだらっとしててその後朝6時だったかな5時だったかなまたスタートします。またスタートしたりするんだよねなんかアフターアワーズとかよく行ってたんだけどさ、うん夜のなくなる感じですね。そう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 朝ですよ。だからさ、多分俺のこれは、うん、予想なんだけれども、朝営業でなんかそのルールをね、はい、抜ける、うん、夜はダメなんでしょと。夜9時までなんでしょ。じゃあ朝6時だったらいいんじゃないとか、5時だったらいいんじゃないとか。そこはルールが書いてないんですね。そうそうそう。日が出たらいいんじゃないっていうルールを交わすために。からね、逃げるためにね、はい、ルールから逃げるために朝8時からとか書いてるんだろうなって思ったんだよね。それは時間がやるんですね。そうそうそう面白い面白いそういう風にあえてそのバドゥン県、はい、レギャンとかスミニャクとかアレエリアは書いてるんじゃないかなって俺は予想してるんだよ。他のエリアだってスタートの時間書いてないんだもん。そうですね。夜9時までですよって書いてるんだけど9時までですよ実感スタートはそうそうそうないね書いてないからね、うん、まあそういったちょっとエリアごとの特徴に合わせたルールが決められてるってことになりますので一応ね、うん、気になる方は全文ねブログの方に貼っておきますので見ていただければなと思います。はい本日は以上となります。はい僕たちはね本気で年内チャンネル登録者数10万人目指しておりますのでよかったよって方は高評価、チャンネル登録、そして動画のシェアよろしくお願いします。本日もご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。バイバイ。